どうもスマイルトリプルナインです。本日紹介するのはこちらなんですけども、はい、こちらになんかいっぱい塊が集まってるんですけども、今回紹介するのはこちらになります。ガチャポンやってきました。はい、こちらです。キルラキル、はい、のキルラキルスイングっていうのがあるんですけども、はい、1カプセル1個入り全5個になります。1回200円でした。販売元は株式会社バンダイ財団 B ですね。はい。もちろん財団 B なんですよ、これも。はい。ワンダーフライですね。はい。では、ラインナップで見てみましょう。はい。はい。この子が、このキリラキルのメインヒロインである、マトイ・リュウガちゃんですね。はい。そして、この子は、この服を着た状態から変身すると、この姿になるんですね。マトイ・リュウイ子、カムイ・先月バージョン。カムイ・先月バージョン。はい。となります。はい。こちら、はい。で、次が、サスケ様が来ました。はい。キリュウインサスケちゃん。キリュウインサスケですね。はい。そして、次が、マンカンシュフ、マコ、マコちゃんですね。はい。そして、この後が、はい、先決になります。ちなみに先決は、リュウコちゃんが着ている、この、セーラー服になります。そして、この先決は喋ります。しかも、はい。はい。ということで、この5つがラインナップされてるんですけども、はい。見事にコンプいたしました。はい。何回回したっけ。1800円だったんで、何個 9ですね。9回回してようやくコンプしました。そのアソート率がすごいことになってまして、じゃあ今から見せますんで、とんでもないことになってます。はい、じゃあいきます。せーの、はい、こちらです。見事なる先決率。先決が4個で、で、リュウコちゃんの、カムイ先決バージョンが、2個かぶりました。かぶったのはこれですね。で、あとかぶってないのが、はい、はい、マコちゃんと、で、サツキちゃんと、で、通常状態のリュウコちゃんが当たりました。これで9ですね。はい。レアソートは多分、このマコちゃんと、さつきちゃんとりゅうこちゃんの通常状態でしたね。はい。見よ、この先決率。4つも変わってるんですよ、先決が。はい。じゃあ今から全部中身開けて1つずつちゃんと見て紹介していきたいと思います。はい。ではこの表紙に写っている順番に通りに、見ていきましょう。いや、まず1番、はい、通常状態の、はい、マトリリュウコちゃんです。はい、これが前ですね。チェーンがついてます。で、後ろ書いてます。いいですね。こちら、これはまあないですね、さすがに。はい、となっておりますね。うん、ミニキャラって感じがすごいします。でも塗装に関してはやはりしっかりはしていますね。200円ですね。これはいい、いいと思います。じゃあ次2番。カムイ先決バージョンです。さっきの通常状態のリュウコちゃんから、はい。これが変身すると、こういう姿になりますよね。はい。これが武器の、はい、片切りバサミですね。はい。持ってみます。で、こういう、すごいなんかソニックみたいな、ハリネズみたいな頭になりますけども、はい。前がこんな感じで、後ろがこういう風になってます。はい。で、後ろは、まあ、こうなってますね。で、前がこういう感じです。飛び込んでる感じのようなポーズになってますね。はい。すごい、ここがトゲトゲしいですね。もう、触ったらすごいチクチクして、ちょっと痛いです。はい。はい。これが2番ですね。はい。で、次3番。はい。ひずみさつきちゃんになります。はい。こうなってます。はい。これは剣持ってますね。ここは柔らかい素材になってますね。はい。じゃあ前、そしてこちら後ろです。後ろはもうロングヘアな感じで。はい。こう眺めると、やはり中もしっかり塗られて作られてますね。はい。はい。これがさつきちゃんですね。はい。で、次が、マンカッションのマクちゃんですね。はい。おかっぱ頭の女の子です。はい。りゅうこちゃんの友達ですね。はい。前が離れます。で、後ろです。はい。至ってシンプルな。かわいい姿になってます。はい。はい。で、最後は、めちゃくちゃ被った先決。はい。5番目。はい。
先月の出来はすごいいいですね。キャラに関してはあれなんですけども、まあ目がね、まあ目はしょうがないんですけど、あれもさすが200円なんでね。先月は200円なのにこの出来はすごいですね。まんまなんですよ、もう本編出てくるこんな感じなんですね。さすが出てくるのがこういう感じの、これの声がね、あの仮面ライダー電王の桃太郎の声の方の中の方が一緒なんですよ。エッチなのはい、本当に敵まんまですよね。前も後ろもしっかりしております。はい、これが3つかぶりました。はい、はい、ということで今回はこちらの方を紹介しました。はい、キルラキル、キルラキルスイング全5種、はい、コンプリートしました。はい、僕がね、このアニメ好きになったきっかけなんですけども、まあ専門学校にいた時なんですけど、専門学校の友人がいまして、まあ、その時に、まあ、このアニメ面白いよって勧められてみたのがきっかけで、ドハマりしました。はい、2クールあったアニメなんですけども、はい、アクションアニメですね。はい、アニメ会社が作ってるとこが、あのあれですよ、天元突破グレンラガンと同じアニメ会社が作ってるアニメなんですよね。はい、もうすごい大好きなんですよ、このアニメ覚えて、すんごい今でも、まあ、覚えてますね。はい、というわけで今回はこちらの方をご紹介いたしました。はい、で9月27日に多分このゆうこちゃんのこの姿の、カムイ鮮血のこの姿の、フィグマが出るんですよね。そちらの方も、まあ、後々、まあ、この動画でまた紹介しますのでよろしくお願いします。それでは、次の動画をお楽しみください。それではまた会いましょう。さよなら。スマイルトリプルナインのチャンネル登録は PC の方はこの画面にあるボタンをクリックだ。スマホの方は動画の下のチャンネル登録ボタンから登録してくれ。これからもスマイルトリプルナインをよろしく。